はい、それではですね、短い時間でございましたけれども、折り返し発車いたします。はい、それでは本当短い時間でしたけれども、三滝の駅を折り返しいたしまして、新蟹へと向かってまいります。はい、折り返しですね、木曽川鵜飼号ということで、新沼行きという系統番をつけております。過去はですね、犬山鵜飼号という名称列車が走っておりましたが、今、鵜飼がですね、犬山市と各務原市と共同開催しているということで、木曽川鵜飼という名前に変わっております。6月1日からですね、開催され10月15日まで、開かれております木曽川鵜飼、またぜひね、プライベートでもお越しいただければと思います。
キロで